天井裏熱感知器作動試験。今、受信機で点検状況明度のセッティングにしています。こちらの感知器は、受信機の警戒区域3番、2回天井裏ですので、感知器が発報すると、小刻みに3回、リンリンリンと音が鳴ります。感知器発報。3番の区域ですので、小刻みに3回、リンリンリンと音が鳴りました。はい、復旧。